車買ったらすぐ施工、シラザン50。皆さんこんにちは、ラブカーズ TV 川口学です。今日はいつもとですねちょっと違った雰囲気でですねお届けしたいと思いますけれども、いやー、それにしてもいい天気ですね。そうですねなんかね、今日はソルトンさん来るっていうことですけれどもね、ちょっとここそうですね全然グダグダこのパートについては、はい、よく概要を聞かされてないんですよ。聞かされてない。何ですかこの企画は。これはですね、はい、格付けチェックという企画でございまして、はい、ちょっと説明の方をですね、じゃあアシスタントの、はい、いいとも青年隊のちょっと方からかしこまりました。はい、お願いしたいと思います。ですね、格付けチェックというのはですね皆さん自動車に詳しい方ばっかりじゃないですか。詳しいですね、それなりに。まあ、大体普通の一般の人から比べたらもう何でも知ってるように思えるんで、目隠しと、耳と塞いで、どの車がどのその、今座ってるとこかとかっていう当てる、価格付けチェックになってます。車を当てるわけですよ、はいはいはい、ね、で格付けをしていくと。なるほど。いう結果発表ってやつですね。ちょっと待って、熱い。え、どうしたの？ちょっと熱いかし。おい、なんかいいの来てるね、これね。これは最近発売されたあれかい？ね、これ買ったばっかりのね、ラブカーズのパーカー新作でしょ、これね、新作、はい、これ何 cc？ これ何 cc？ そういう振りもあんの？わかんないけど、ね、全て私の責任で。大谷君、今日は出演者がですね、はい、私と塩見さんといまして、はい、高園さんもおりまして、そしてこちらにですね、はい、はい、こんにちは、ラリードライバーの大竹直です。よろしくお願いします。はい、今日何のためにいらっしゃったんでしょうか。今日何のために。今日はね、今日は2人がやりますけれども、一般の、まあ彼は車には詳しいですけど、一般の人としたらどんなぐらい分かるのかっていうのをですね、まず見てもらって、サンプルです、サンプルとして来ていただきました。はい、はい、そしてもう一方、はい、アシスタントの相澤です。相澤さんは何テレビだよお前。相澤さんアシスタントとか言ったけど、もうね、ルボランカーズミートウェブもずっとやってらっしゃいましたし、うん、業界歴長いです。あんたより長いんじゃないの。長いでしょ。いやいやいや、俺の方が短い。同じ年ですから、もう30数年やってますから。ちょっとね、ちょっと忘れてるタイトルコールの方行きましょうか。ではタイトルコール、今日はですねゲストの方に行っていただきたいと思います。自動車格付けどっちが先だっけ。チキチキが第2回チキチキ、はい、第2回チキチキ自動車格付けチェックジャーナリスト格付けチェックジャーナリストじゃないです。第2回自動車ジャーナリスト格付けチェックやってみましょう。自信は？あ、もうね、わかる。仕事ですから。もう一回やってもいいですよ。これチャンネルなくなるかもしれない、マジで。まあ、今このサンプルでですね、大竹さんに目隠しとヘッドホン。見えてないんだろうけど、聞こえてもないのじゃん。聞こえてもない。へえ、はい、なんか支えてくれる。大竹くん、横転ばっかりしてんじゃないよラリーカーで。聞こえてない。聞こえてないですね。聞こえてない、はい、という状態でございます。で、大竹くんをですね、相澤さんにちょっと連れてってもらって、どれかの車にですねちょっと
乗させてみるということで、はい、行ってみたいと思います。では早速相澤さん、ちょっとあの三脚の方まで連れてってください。で任意の車の方にですね連れてきていただければと思います、はい、で一番奥でぐるぐる回った方がいいね。車から離れてますよね。ああぐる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 目回りました。怖い。で、お、お、座っていいよ。え？で、10秒座っていただきます。じゃあ、10、9、8、7、6、5、はい、4、はいはいはい、3、2、1。いや、でもこれ、はい、終了。分かったかもしれないですよ、はい、これは。では、外してください。あ、お疲れ様でした。まず感覚的には革のシートっぽかったんですよね。ということは僕の中ではヤリスクロスかなと思います。なるほど、深い考察ですね。じゃあ決め手はその座った感じで言ってんの？座った感じですね。質感、はい、ね、鋭いね。おこれ企画成立しないね、これね。あれどうしますこれ、ね、外して欲しかったんです、ね、外して欲しかった発表、ね、はい、では正解発表の方から。正解発表、はい、はい、ではおじさんから、はい、はい、じゃあ大竹くんが座った車は、こちらです。キックスです。何が自信満々？何が質感やねん。まあでもレザーだっつうのはなんとなくね、うんうん、分かってるってことだからね。ね、これね、はい、まあ。まだ僕は信じてないです。映像でちょっと確認します。映像で見ていただければ。はい。はい、というわけで、はい、まあ普通の人がやるとこうなりますけれども。ね、無理ないね、無理ない。自動車じゃない人は違うから一味も二味もね、まあちょっとそのプロの ところ違いを見せてもらいます。面白くないかもしれないけどごめんね。面白くなかった。さあそれではこの超一流自動車ジャーナリストの塩見聡さんですね、はい、じゃあ、 行ってみたいと思いますので、彼はですね、じゃあちょっとくるくる回すのが歩かせるのがおじいちゃんなんで大変なんで、ちょっとおんぶしてもらってちょっと移動して、それでですね、はい、やってみたいと思いますので、ちょっと若者におんぶを、はい、してもらいたいと思います。じゃあよろしくお願いします。で、そこでくるくる回って。うわ怖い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 すごいトイレの辺まで行ってる感じ。うわわわわわわうわぁむちゃしすぎじゃあここで下ろして。怖い怖い怖い。わあ、もう、あ、もう車あるんじゃん。あるあるある。助手席？助手席。さあ、ではカウントしてみたいと思います。手を動かさないでね。はい。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。はい、終了。さあ降りていただきましょう。で、おんぶおんぶ本当に分かんない場所が。わーわーわー怖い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 。さあ取っていただきましょう。ここまで分かんないものマジでアトラクションみたいな感じでもう本当車どこじゃないんですけど、車どこじゃない。でもまあね、そのお尻とか背中から伝わる感覚が、はい、僕を答えに導いてくれました。あ、導いてくれました、はい、もう分かってる、うん、怖かったけど座ってしまえばこっちのものっていうかもう座った瞬間にあっていう、なるほどって感じでした、ね、ああなるほど、はい、超一流仕事ですから乗ってるという。そうですよね、はい、ね、しかも
学ぶさんの性格も僕分かってるから、うんうん、どの辺に行くんじゃないかっていうのも分かるし、うん、なるほどね、それも分かるんですよ、はい、はい、もう分かっちゃってる、いろいろなことで分かっちゃいましたいや、はい、なるほど、自信がねあるということでしょうけれども、ではですね、じゃあ塩見聡さん、超一流自動車ジャーナリスト、あなたが座った車は何でしょうか、はい、これが日産キックスです。おごめんね、俺の性格読んでるね、ごめん俺の性格読んでるね、ごめん、なんかこれ最初外した方がよかったんだ企画的に、ね、いやいや、いやさすがでございます、そこまででもないよ、成立しない、ごめん、企画を考えたら ね最初外すんだっけ、読めよ、ね、約束があるじゃん、これはキックスよ、もうこれはじゃあね、全体のこうゆったりした感じ、分かってると、もう分かるからね。じゃあこれはあの結果を発表してもらいたいと思います。はい、さあ、塩民がキックスでしょ？座った車はこちらです。そう。そういうのいいから。ヤリスクロスです。そういうのいいから。本当に？本当本当本当。どうすか？ああ、カーヤリスクロスだと思ったんだ。最後まで聞いてほしかったことは。わかんないもんだよ。なんか、そう？いや、ね、正面から外したね。大変曖昧だということがよくお分かりになっていただけたんじゃないかなと思います。スリッパだね。スリッパでやんなきゃいけないね。はい、まだ映ってます僕は。まだ可能性映ってます。はい。大丈夫です。すいません。はい、メモカルさん。当然ね、ここまで言われたからには、はい、最後はやっぱりお手本見せてもらおうじゃありませんか。はい、お願いします。学さん、女性関係どうですか最近。あ、これ聞こえてないですね。怒るとこですかね、今ね。おい、はい、なんか突っ込んで、聞こえてんの？なんか。はい、じゃあ、行ってみましょう。はい、これはどういう、あの、おんぶで。おんぶね、うん、はい。はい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 。ちょっと館長も言ってますから。俺、あの、マジであの自動販売機の辺まで行ったと思いましたから。本当に。わあ、わかんねえ、マジで。これはわかんないんですよ。やばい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 、あの学さんが言ってるのこれ大げさじゃなくて、平行感覚がマジでない、全然分かんない、怖い怖い、よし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 、怖い怖い、降りて、あ、ちょっとマジで分かんないわだから分かんないんだって、さあ今お尻で味わってるはずでございます、ゴニョゴニョするんじゃないよ、ほんと10 9 87、6、5、4、3、2、1、0、はい、時間切れ。さあ、これだけ自信満々に言っていた学さんでございますが、マジ分かんなくなる、ここら辺かな、はい、ちょっと待ってこれは、いや、はい、お疲れ様でした。これアトラクションとしてすごいでしょ、やばい、ね、音なし絵なしのこうなんかこういうのになんか、ね、もう数秒でどこにいるか全然わかんないでしょ、わかんない、ね、で自信は、あ、もうねわかる俺はさっきそれ言ってたよ、わかった、わかっちゃった、このその車にした決め手っていうか、うん、どこがどうだった決め手、うん、あの、わかった理由、わかった理由、うん、座面全部あんのよ、座面は座面がない車はないね、座面が、いや俺ね、観察力鋭いから、うん、マジで分かっちゃう、なんとなくのこの全体のフィーリングで、これ本当につまんないと思う、マジで、あ、いや別に企画とか考えなくていいから、本当に全体のフィーリングじゃなくて、うん、もう座ってすぐ分かった、すぐ分かった、うん、自信度こうやってやったでしょ、うん、これ分かった、ゴニョゴニョして、うん、あのゴニョゴニョ意味あんの、意味ある、うん、もうね本当に意味があって、じゃあ答えてみましょう農楽器はいいんだよね、はい、ちょっと待って、ちょっと待って、まだ何にも車分かってない、あの、分かってないでしょ今、うん、俺は、うん、ね、俺がその車の最大の特徴言っていいですか、
今言ってみますか。言っちゃっていいですか、はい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 、言っちゃっていいですか、はい、どうぞどうぞどうぞ。その車は、うん、シートに座ると真ん中に一本線が入ってるんですよ、はい、うん、なるほどなるほどなるほど。マジレスすんなよ。マジレスを企画だっつうのに。はい、じゃあもう答えていただきましょう。321 CX3 あーやっぱりか、かか、うん、か、うん、ベゼル。じゃあ行きます。はい、川口学さんが乗ったのは、はい、2番目に答えたベゼルでございます。ちょっと待って、なんて言った、最初に真ん中に筋が通ってる。筋が通ってる、筋ね。全然平面だこれ。いや、これだよ、これ。ほら。そんなこと言ってない。完全に CX3 のあのセンターストライプを言ってたから。乗ってもらってよ。答え合わせしなくていいから、そんな。慌てて。全然違う。違う違う違う。もうじゃ張りがあるのよ、こっちは。ほんと。助手席ははっきり言って難しいですよね。いや、難しい。助手席じゃないとこだったら。はい。ですね、まさかのお二人とも外すという大失敗を。むずいこれは。はっきり言ってしまいましたので、ちょっとここでもう一度、はい、あのリベンジという形で別競技ね、別競技をやりたいと思います。はい、はい、で、はい、次やっていただくのがですね、うん、車の打撃、はい、せっかくこの、コンパクト SUV なんで、はい、打撃を、はい、五感で当てていただくと。触っていいの？今度は触るも、お触りありです。じゃあ、うん、ごめん、わかる。それあの、あ、後でそれリピートされますから、毎回同じくらいだから。そうそう、はい、うん、はい、見るんじゃない。違って見るんじゃない。大丈夫、あのまたあのおじいちゃん音符があるんで。あれで全てわかんなくなるんだよ。もう構えてるわ。はい、じゃあ大竹選手が、はい、はい、大竹選手こんな企画に登場していいのかっていうね、ありますけどね。はい、うわー、またこれだ。またこれ、これほんと怖い、ね、そんなに離れちゃダメ、それは行き過ぎ。どこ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 、うわー、怖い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 。まだ行く。はい、はいはい、はい、では怖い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 。あ、これね、はいはいはい、ここから10秒、10秒、はい、お前、テールランプ触ったじゃねえか、今。テールランプ触ってんじゃねえかよ、お前。これ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1。あ、カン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 。あれあれあれだった。全部一緒の車じゃないこれ。外します。いや、わかんないけど。わかんないって言っちゃった。いや、わかっちゃった。いや、そうそう、わかった。わかった。まあ、とはいえわかった。とはいえ、はい。はい。いいですか、もう。いや、もう、うん、自信どのくらいあるんですか。これでわかった。この、テールレンズ触ってただろ。テールレンズは、全然わかんない、それは。本当に。高さとか、この高さとかはあんまり高さ調べてなかったみたいな。覚えきれなかったから、事前に。この問題が出ると思わないから。あとは、この、なんとなく触って、ラゲージの前後左右の広さをこう想像した。全部やり比べてないかわかんないけど。わかんないんじゃん。わかんないじゃん。いやいや、その、絶対な自信はないけど、はい、こうだろうっていうのは。はい、もう、決まった。じゃあ、ね、早速。うん、はい、結果の方、はい、方ですね。塩見さんは何だと思いましたか。すいません、トヨタヤリスクロスでございます。おお、ごめんね。さあ、面白い、もう取れてるかなと思って。なあね、うん、ごめんごめん。じゃあ正解を発表したいと思います。はい、こちらでございます。それありかよ。マジで。ああ、 でも近いじゃん。プラットフォームが一緒だから。俺プラットフォームで見てたから。
般道でしたね。ちょっと感が狂ったね。だから俺答えの意味あれよ、 GAB って言ったんだよ。何言ってんのかよ。車台、車台の名前で。フラットホーム、フラットホーム。あ、ちょ惜しかったけど、あ、そうか。あ、そう、あ、そうか。当てたかった、1回ぐらいビシッと。だから今二流、二流ですか。二流のおじさんですね。というわけで塩見聡さん、二流ジャーナリストという、ね、やりすくですか。はい、お疲れ様でございました、はい、じゃあ続いて今言ってるけど楽しそうにやるんですよ同じこと。まだだよ、はい、早いよ、はいはい、マラソン、はい、あ、じゃあ大丈夫、疲れてない大丈夫、はい、大丈夫です。怖いじゃないんだよ。怖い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 、ほんと目回る。ここら辺ちょっと守ってください、はい、ちょっとここら辺行かないようにね、はい、じゃあ行きますよ。ここに手を触らさせてあげてください。はい、どうぞ。よーい、スタート。10 9 8。なんかエロいですね、これ。なんかこの作業が6 5 4、タスカワか。3 2 1、はい、時間切れ。このな、はい、このたよんだそうな顔。はい、アトラクションスタート。はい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 、終わった後だったかもしれない。どうですか、室さん。はい、お疲れ様でした。アトラクションどうでした。怖い。何だと思ったかも忘れそうになるでしょ。忘れそうになる。ちょ、振り返っていい。振り返ってこう。大丈夫、いいよ。いや、ちょっと待って。あの、まあまあ。わかんねえ。目で答え合わせしてるから。いや、わかんねえな。でもなんかね、めちゃくちゃ気持ち悪い触り方してましたよ、ね、なんかこうやって。味わうように、なんか。俺の中ではね、2台に絞られてんだよ。絞られてる。はい。いやいやいや、もうそんなんダメだよ。1台を当ててもらうクイズですから、まずは1台言ってもらわないと。どこが決め手になったの、それは。決め手ねえじゃねえかよ。ここここ。この形、形状、こう、形状、形状、開き方の形状。あ、いやいや違う違う、ラゲッジの空いてるとこじゃなくて、うん、壁の、あ、なるほどね、側壁。はいはいはい、はい。うん、じゃなんでこれなのか意味わかんないけど、答えてもらいましょう。はい、私がですね、触ったラゲッジの車、うん、こちらはですね、マツダの CX-3 でございます。はい、なるほど、自信あり。あり、もうめっちゃありますね。横の壁が、うん、ま、はいはい、っすぐな感じで、あの他の車はここがね、もっとへこんでる。だからじゃあ高田さん、はい、委員長お願いします。でれれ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 れ意味ある意味ある、ちょっとね、これは意味ある。一流です。何だと思いますかって言ってから形状見てんのよ。形状見てんのよ。形状触ってまっすぐだなって聞いてから、でこぼこ確かめてんのよ。分かった分かった分かった。 VR VR ちょっと真剣にあんじゃん。振り返っていい。振り返ってこう。大丈夫、いいよ。あの、まあまあ、わかんねえ。目で答え合わせしてるから。いや、わかんねえ。でもなんかね、これはシングル。メソン。そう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 。メソンもね、メソン。こう見て、こう見て。で、ここで確信を見て。はい、わかりましたみたいなやつで。これはね、まあ、作戦勝ちなんだけども、ちょっと競技の趣旨からはちょっとね。そうですね。もう一回やってもいいですよ。はい、なので、ね、ちょっと審議を受け入れるんで、もう一回やったっていいですよ。再戦。もう一回やったっていいですよ。競技変えましょうか。ちょっと今度の競技が正真正銘の、これが本当、実力を確かめるんですね。一応一流に上がったんだけど、その条件付きだから。そうですね。で、次外れたら、はい、もう一気に2段階下がることになります。はい、じゃあ次の競技行ってみたいと思います。今ちょっと緊急で回してるんですけれども、YouTube っぽいね、緊急で回してる。
もう一個今思いつきました。たった今僕が。お、はい、だから正規にやった僕と、はい、ちょっとこう法の網の目をくぐったか、まあ、みんな見たらいいって言ってるやんか。なんかね、流れでどうぞって言っちゃった。ちょっとしくった俺やられた。一人の差が出た、はいはい。次の競技を、はい、まあ、発表したいと思います、はいはい。これがもう最終です。最終です。はい、鍵当て。鍵、はい、鍵当てって何、どういう、はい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 、はい、この鍵はどの、鍵、キーで、おいもうちょっと言っといてくれるやつ、いやだから今言った、だから今言った、まあ一流の方だったらね、もちろん分かると思うんですけど、ここで、ね、握ってないの最初、朝俺集合時間遅くなかったから、大丈夫、今決めたこと、今たった今、じゃあやってみましょう、緊急で、ね、楽しみです、はい、はい、行ってみましょう。じゃあ手を出してください。何秒、それはもう5秒です。5秒、はい、短いな、はい、じゃあ渡したらカウントしてくださいね。はい、じゃあいきます。あ、分かった、はい、はい、すごい早っ、はい、3、じゃあ答えないで、まだちょっとキープです。じゃあ次、そのまま続いて塩見の方行きたいと思います。ちょっとマイク持ってよ、俺両手で待つから。はい、行きます。5、4、3、2、1、終了、はい、終了です。はい、じゃあ目隠しを外してください。俺2秒で分かったよ。まあ俺ギリ分かった。マイク取ろう。マイク取る。全部時間使って分かりました。はい、はい、簡単だよね。まあ鍵はね、鍵は見てるもん、うん、だから必ず触ってるから、そう、借りる時にね、借りる時にも、はいはいはい、じゃあ私が触った鍵は何々ですって同時に言いましょう、はい、ブランド名でいい、ブランド名で、ね、会社名、モデル名じゃなくて、はい、行きましょう、はい、せーの、私が触った鍵は日産です。日産で、日産ですね。あれは日産でした。ホンダです。あちら、日産の鍵っていうのはですね、はいはい、ちょっとこうラグビーボールを細長くしたようなキーなんですね。なので、もう持った瞬間にこうスッとこう分かるっていうものでございます。マツダの鍵は最近のやつはちょっとこう四角なんだけど、あのね、表面がね R を描いてるんですよ、両方、はいはいはい。なのでこれもまあ大体持てば分かるし。あとマツダはね、押し出しのマークがあるの。押し出し、あのでマークが出っ張ってる、ね、うん、あのエンブレムがね、うん、はい、でしょ。そして、なんだっけ、ベゼル、ホンダの鍵はね、ちっこいんです。ちっこくて四角くて、なおかつ厚みも割とあるタイプでございます。長方形のね、そして、ヤリスクロス、トヨタの鍵、はい、トヨタの鍵は一番こうでっかくて、あのね、トヨタの鍵はね、持った瞬間に、ね、軽いの。なので、はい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 、分からないわけがない。なるほどね、はい、じゃあ答え合わせする前に、はい、ちょっと全部見ていただきますか、ね、ほらほら、間違い、言った通りだもん。ほらこれちょっと、お、日産そのまんまかよ。これね、ほら R がね、こうなってるでしょ。ちょっと今日ほらで、これ持った瞬間にもう、はい、ちょっと四角じゃなかったけどね、日産これ、うん、もう分かりやすいでトヨタはこれ、ほら、この中で持ってみ、これ軽いの、うん、こっち持つってから、ほらこれ、外れたらさ、2つ下がるって言ってたよね、さっきそうそう、あの、あれ今普通、二流じゃなくて、車好きです。車好きと、あれですよね、いつもコメントくれる、スパチャとかしてくれる車好きのこれチャンネルなくなるかもしれない、マジでこれからっていうチャンネルがなくなってしまうかもしれませんけどじゃあ行ってみましょう、答え合わせ。じゃあ正解を発表いたします。はい、じゃん、だよねこちらですカギス、しかもさ、俺今日ベゼル借りてきてんだよ、ね、今回やばいじゃん、やべえ、これだったね、確かにこれだったね、熊好きのおじさん、熊好きの今
今日は何しに来たの？本当に今日なんか撮影やってるって聞いて見学、いやいや、まあ、いつも分かんないし、乗り心地とかは偉そうに言ってるけど鍵が分かんないっていうね、乗る以前の問題、一般の方なんで今あのマナブさん、はい、ちょっとあまりにも悔しいんで、同じ場所で撮影していた同業者の伊藤あずささんを、はい、無理やり拉致してきまして。大丈夫ですか？鍵出演料請求されない？大丈夫です、その方が心配なんで話はつけてあります。伊藤あずささん、こんにちは。こんにちは。あのね、企画の趣旨を説明しますけど、はい、今からその目隠しをしてもらって、これですね、鍵を、はい、触ってもらいます、はい、思う存分5秒間、5秒間触っていい、触ってください。 で、あの外した後でこれはどこのメーカーの鍵ですということを当ててもらう、非常にシンプルな簡単な、ね、我々の業界にいればできるんじゃないかというね。そうですね。ちょっとまあ真ん中に来てもらいましょう。はい。ジャーナリストやってたらもう秒でわかるやつといいんですけどね。はい、じゃあ早速やってみましょうか。はい、ここにある車だからね。ですよね、うん、メーカーを今覚えました。はいはいはい、はい、メーカーは。じゃあ目隠しをお願いします。はい、お願いします。今から乗っけたいと思います。行きますよ。はい、お願いします。いいですか？5秒間ね。5 4 3 2 1。これなんだ。はい、返してください。はい、はい、目隠しを取っていただいて、あなたが今触った鍵はどこのメーカーのものでしょうか？難しい。ちょっとね、ホンダとマツダではない。ブツブツ言ってます。ホンダとマツダではない。ぼやきが始まりました。一人ブツブツが。まずどうだった、どんな感触だった？いや、思ったより軽かったんで、うん、なるほど、レクサスではないんじゃないかなと思いました。ジャーナリスト的発言。はい、あとホンダとマツダ車は持ってたんで、その鍵ではないかな。なるほど、なるほど。ということは消去法でなんかコナンみたいなやり方で、そう、トヨタか日産ですね。じゃあ、はい、答えていただきましょう。はい、あなたが触った鍵はどこのメーカー？日産じゃないでしょうか。なるほど。じゃあ日産の鍵を、はい、お渡しますんで、はい、もう一度あの正解を言う前にね、目隠ししてもらって、うん、あ、じゃあ、はい、目隠しお願いします。あなたが答えた日産の鍵はこれでございます。はい、いきますよ。はい、あ、違う。はい、外していただいて大丈夫です。最初に触ったのと、これは日産なんだけど、最初に触ったのあなた日産って答えたんですけど、はい、違いました。違いましたね。なんか確かにこういう楕円形の細長いやつだったっていう、今見たら分かりました。俺と全く同じ過ちをするんじゃないよお前は。本当、いやいや、今ねソルトンと同じ結果で間違おうと思って、うん、2つまで絞ったけど、うん、トヨタって言おうと思って、うん、これはトヨタだから日産言っとこうと思ったんだけど、そんなに上手いボケだ。ソルトンを救おうと思って。そうですよ。お前当てに行ってただろ、思いっきり。いや、そのね、強見さんに合わせようかなっていう。なるほど、なるほど。なので、まあ、まずあの普通ジャーナリストですね。格付け。嬉しそうに言うね。僕は車好きです。だいぶしたんですか。頑張り、一流になれるように、はい、これから精進します。頑張りましょう。はい、ごめんね、急に頑張って僕みたいな一流になるように。悔しいです。みずさんです。お邪魔します。アンベールしたてのみずさんね。はい、今日は別の取材を、はい、してたんですね、ここでたまたまね。はい、はい、そうです。ここにある車の鍵をですね、はい、あなたにノールックで5秒間触ってもらいます。5秒間、はい、5秒間です。で、それがどの車の鍵かっていうのを当ててもらいます。お、もうあなたも、はい、いろんなメーカーから車を借りて取材をしていますので、鍵の特徴なんかもそろそろ分かっているんじゃないかということで、はい、お願いします。意気込みをお願いします。ホンダ車は乗ってたので、うん、当てたいなという気持ちはありますが、まあ、あとは雰囲気ですね。やってみるってことですね。そうですね、はい、はい、じゃあ早速鍵を触ってもらいましょう。どれにする？ちょっと俺と塩見で相談しないと。ちょっと待ってくださ
はい、じゃあこれにしましょう。ではじゃあどうしようかね、見ないでくださいね。じゃあ行きますよ、はい、じゃあ行きます。5秒間触っていただきます。どうぞ。5、4、3、2、1。何これ。ゼロ回収ということで、5秒って足りないでしょ。足りないです、うん、そうなんですよ。全然わかんないです。ちなみになんかもう私、はい、手のひらの上に乗せられてから2秒で返しましたから。何回も言うな。わかったな、もういいわっつって5秒もいらないと、はい、返しましたんで、そういう経緯もあります。なるほど、はい、じゃあ早速みじゅさんに今触った車が何の鍵だったかお答えいただきましょう。私が触った鍵はトヨタです。なるほど。なんでなんで、どういうことでそうお感じになりましたか。まあぶっちゃけ何にも分かんなかったんですけど、うん、でもまず日産さんは貸してくださるときに大体カラビナ、カタビナ、あのチェーンがついてるんですよ、ね、だけどチェーンがついてなかったから日産は違うかなって思って。で、松田さんもなんかもうちょい曲線だったような気がしなくもないと思いまして、じゃあやめようって思って、はい、あとはホンダかトヨタかレクサスかってことになるんだけど、はい、ホンダももうちょいなんかスッてなんか台形みたいな感じだった気がしなくもないなっていう、もううろ覚えで、あとは分かんないからなんとなくトヨタにしました。じゃあどっちかなっていうことでレクサスかトヨタとお答えだったわけですね、はい、もう、うん、完全に適当ですね。最後自信のなさからどんどん下がっていってるけど、はい、うん、どんどんここに、うん、じゃあ川口さん正解をお願いいたします。じゃあ行きます、はい、これが正解の車の鍵でございます、はいはい、え、開けていいんですか。目いいです。じゃあ3、はい、2、1オープン。正解おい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 、当たり、すごいすごい、一流ジャーナリスト、やったえ、すごくないですか。推理がすごかったね、はい、あ、今日いい一日でした、はい、もう仕事終わった。すいません、なんか塩見さんが急になんか巻き込んじゃって。いや、すごい楽しかった。他にも外す人を探したいんですが当てていくのよ。まさか当てられると思ってなかった。今日はもう帰れないよ。帰れない。夕方まで待ったらあと 4,5 人来るでしょ。いやいやいや、絶対来るねえ、はい、あ、楽しいですよね、うん、楽しかった、うん、またぜひやらせてください。あ、ぜひ、じゃあ今度は何する、うん、シートとか やってもらう。そう、座ってみたり、ね、目隠しして座ったりしたね、俺たち。そうそうそう、黒木みじゅさんでした。ありがとうございました。特別ゲストありがとうございました。ありがとうございます。はい、というわけでですね、一流ジャーナリストの川口学でございますけれども、ちょっとあの隣に一般の方混じってて申し訳ないんですが、こんな感じでですね、自動車ジャーナリスト格付けチェックお届けしましたが、いかがでしたでしょうか。これを見たですね、自動車ジャーナリストのあなたもぜひコメント欄に対戦希望とタモリの持ち方、ね、書いていただければと思います。皆さん、あのこんな奴らがですね自動車について語ってますが、何卒温かい目でそれは本当にお願いよろしくお願いいたしますというわけで、最後までご覧いただきどうもありがとうございます。チャンネル登録いただければあなたの次の仕組み見つかるかもしれません。そしてラブカス TV では上下としている企画ございましたら、コメント欄に消していただければと思います。そしてこの動画の高評価、いいねの方も合わせてよろしくお願いいたします。それではまた別の車でお会いしましょう。まあ、あの皆さんもですね、出ていただいてどうもありがとうございました。楽しかったです。そして、今日のですねゲストは車好きの塩見聡さんでした車好きチャンネルソルトン TV よろしくお願いしますチャンネル登録お願いします